セラに要件して降りるけ、それで渋滞かもしれんな。降りたところ信号あるか。あくで信号抜けた分ずつだけしか進まんのじゃね。
これはすげえな。何時に着くことやれな。
時代変な車おるな。すんなら今ふっちゃん手つかれるか。なんでずっとこうやってやっとるけ。これ不自由よ。ベトナムもっともっと何時間も動くないなと、前わしが来いくわしわしくんさホチミン行きも帰るわ。心配あー気をまだかな気をまだかな動くできないで、これは不自由で。あっちゅう人な、みんな怒る簡単ね。喧嘩なる人、うるさい人、動くできない、いろんなんで。いつもうち帰るけど、おお、よかった、もう。ユニバーシティ学校行く時間ある。
島根県まで行こう思ったらこれはもう夜じゃな。歩いた方が早いな。あと8キロ。ラジオでなんかここの情報よるかなと思って。まだ開けたの？うん。ここでここでボタン。いっぱい虫。虫花いっぱい。
な、今ここ鼻がずらっとあったらちょうどいいのにな。今ゆっくり暇から。あ、ちょっと進み出したぞ。行きゃ、だいぶ早着くで。欲しい。うん。綺麗よこれ。な。うん。違う道通ろうか。いや、でも同じでいいね。多分今このこれ行ったらこの帰る気候なこっち側が渋滞になるんで。あとちょっと終わりや。まだあと7キロ、8キロあるで。やまやま。これ自信もない。今は楽しい道で綺麗よ。不思議時々もあった。今日は何しろ。花見る行く。だから花もあったやろ、うん、これフリー、お金支払いらないで。この花もフリーで富士花。あ、そっちね今右と左は富士花とケロケある見る。フリー、お金いらないで、うん。左富士やないばよ。
ずっとこのくらいになるかな。Thank you.